はい、皆さんこんにちは。サーディの河野玄斗です。僕です。ゲンゲンって、中国のガオカオとか韓国のスヌンとか海外の入試を受けてきたじゃないですか。まあ主にその2つね。そのコメント欄の中で、これは解いてほしいみたいな試験が1個あったんですよ。インドだね。そうです。うわー、インドかー。いや、ヒンディー語は厳しいよ。今回はヒンディー語ではなく日本語で解いてもらおうと思います。日本語？はい。訳したってこと？はい。ヒンディー語を？はい。さすがにいけるって。だって韓国のスヌンのさ、うん。キラー問題言語で解いてるんだよ。これ世界三大難関試験の一つと言われてるんですけど。世界三大難関試験なの？いやでもね、ガオカオもスヌンもめちゃくちゃ難しかったからね。どっちも世界三大難関試験の一つじゃないよね。両方違います。じゃあ今からやるのがラスボスってこと？通称 G アドバンスドって言われるんですけど、入試の倍率が50倍から100倍って言われてるんですね。東大でも3倍だよ。急に雲行き怪しくなってきたら。まあでも日本語なんで。さすがに満点取りたいな。まあ、とりあえず世界三大難関試験の一つに、日本人代表として挑みます。今回の試験時間は1時間です。1時間？はい。短いね。だって二次試験レベルの問題が出るわけでしょ。で1時間なんだ。で、17問です。17問。1問4分弱か。なんか簡単そう。意味ありげなが聞こえたけど。それでは試験始めていきましょう。はい。よーいスタート。よし。すごい、日本語になってる。和訳頑張ったね。頑張ってくれた。大問が4つあるんだ。へー、すごい、部分点あるんだ。適当にさマークするとマイナスになることもあるんだ。もし ABD だけが正解の選択肢だった時、例えば AB だけ選ぶと2点加点みたいな部分点もあるけどさ、例えば C とか選んじゃうとマイナス2点になっちゃうんだ。だから適当に選ぶと逆にミスっちゃう可能性あるから、分かんなかったら飛ばした方がいいってことね。この形式さ、日本でも導入した方がいいよね。面白いよね。たまたまなんか点数良くて実力が反映されない試験みたいなのを防げるわけだもんね。だからこのテストは点数がマイナスの人が出てきます。いやー、マイナス17問あるんだよ。マイナスなんてなんないって。よし、じゃあ問1。S から T への関数。第1問からなんかすごい。日本じゃ見ないね。連続関数から4つの値にへの写像を考えるってことか。なんかすごい。日本だと絶対出題されない問題だ。大事なことなので2度言いましたよ。4の3乗の64個だ。最大で120個の120個がどこから出てきてるか分かんないけど、すべての S から T への連続関数は微分可能である。連続関数だから定関数しかないから D。 まあでもそんなに時間はかかんないね。あれ早い。4分以内では解けるわ。早いな。 T1 と T2 を楕円、これと放物線 P の2つの異なる共通接線です。問い2から楕円と放物線とか出るんだね。これ普通に2次で出る問題じゃん。第2問でこの難易度って結構やばいんだけど。図形的に考えるとマイナス30で交わるんだよな。これ選択式の強みっていうの生かしちゃおうかな。マイナス3だな、絶対。マイナス6だと接点がルートになっちゃうから、そんなわけないっていう。ずるっ、マーク式だから、マイナス6じゃないだろうっていう消去法的に t イコールプラスマイナス2だ。ということで、この x 座標が2だから、今ね、x と y を反転させて、二次関数に今、帰着させたんだよね。こっちの方がちょっと考えやすいなと思って。そうすると、A1、A4 の長さが4だということが分かりました。これによって、こっちの接点考えなきゃいけないのしんどいな。これ結構難しいよ。そうだ。X と Y 反転してるの忘れてた。そっちの方がちょっと考えやすいなと思って。とりあえず、A と C だな、きっと。選択式の強みを生かしたんだけど、やばい、待って。4分以上かかってんじゃん。よし、次行こう。問い3。これ余裕ないな、きっと。関数 F01 から01を fx イコールこれで定義される関数とする。0110ってどういうこと？ X 座標も Y 座標も0から1ってこと？とんでもない試験かもしれない。やばい。かなり時間がない。これより上の部分が緑、下が赤。面積ね。よし、積分するか。積分するのか。
2分の1。おということで、線分 LH より上の緑領域の面積が下の緑領域の面積と等しいような。うわー、これ計算しないといけないのか。これもうなんか、わかった。戦略。ある程度どうせこうなるはずだっていうメタ読みをしていかないと多分間に合わないな。よし、問い3終わり。でもあと50分切ってる。問い4一気に難しくなってきてる。この大問には4つの小問がある。1つだけが正解なのが大問2ね。オッケーオッケー。難しすぎでしょこれ。挟み撃ちの原理使うんだろうな。これね、挟み撃ちの原理確定してんだよ。右側の極限が2になるっていうのはすぐ分かったのね。ただ左側の積分が、これルート t 分の 1-t を塊としておく置換積分になって、めちゃくちゃめんどくさいんだけど、ロピタルの定理使えばいけるな。でもロピタルの定理使うのもめんどく、これ、2択なのね。極限が存在しないか2であるなんだけど、おそらく2なんじゃないかっていうメタ読みで進めていくわ。正解したら3点加点なのよ。で、間違えてたら1点減点なのよ。つまり、期待値はプラス。ということで、時間的にやばいから先行きます。P を頂点が x1、x2、x3 の立方体とする。日本にない独特の表現が結構あって、読み解いていくのがちょっとめんどくさい。伝わるけどさ、こんな書き方、日本じゃしないよっていう書き方がある。ルート6分の1かな。よし、問い5簡単だった。簡単って言っても多分ね、二次試験で出て程よく差がつくぐらいの問題。うわ、また楕円と放物線か。y イコール x 2乗の二次関数じゃなくて y 2乗イコール 5x とかのそっちの形出てくるから嫌なんだよね。x と y 反転してるの忘れてた。この公式点を考えるってことか。PQR が面積が正の整数となるような三角形を作る確率。そうすると2ルート2だから x 座標が1か2確定するのか。1の時は 1/7×20 2だ。だから0、1、2の5点が考えられる x イコール2の時は2分の1、2分の1、10、3だ。ということで、全部で12点ありますよと。だから 12C3 分の 12C3 が分母220はいい感じ。優しい選択肢、合ってるっていう確信を持たせてくれる。65、8、73。P かな。今、巻いてるのかどうかわかんない。しかも1問4分弱じゃなきゃいけないのか。これやばいね。P を放物線 y2乗イコール 4x 乗の点とする。そうだね。日本ってさ、二次関数に慣れてるから、それを横向きにされるとなんかこんがらがるね。インドはむしろ横向きの方が慣れてんのかもしんない。これ難しいよ。これ難しいよ。こんなに焦ってる減減を俺は見たことがない。これ想像以上に難しい。3、10、2、4。違うね。他 A かな。これちゃんと時間かければ解けるぐらいの問題難易度だから全部解きたくなっちゃうね。大問3。すごい。日本の高校の範囲超えてるよね。さっきから思ってたけど。タンジェントの逆関数とか出てきてるね。うわ、これいい問題。これぜひとも出したいんだけどさ、逆関数がちょっと範囲外だから。1、2、3、3個。よし、問い9。大なりイコール2を新設とし。はい、絶対めんどくさい問い9。もう見ただけでわかるもん。N が曲線 x イコール0、1で囲まれる面積が4となるような値であるとき、関数 fx の最大値を求めよう。ギザギザになってるな。N-1 が7、N が8だ。8! よし問い9見かけ倒しだったな。半分超えました。お !17 問でしょ。はい。いけるぞ、これ。問い10。7、5、5、7は最初と最後の桁の数が7で、10の R 乗から1を引いて9で割ってあげれば、11111になるんですよ。めんどくさ。これ、いい問題だけど、なんか数学オリンピックっぽい問題だな。なんか急に。まずい。これ、絶対に4分以上かかるわ。いや、問い10飛ばそう。一旦。これ、ちょっと一旦最後まで走り切りたいね。問い11。A イコールこれとする。A がたった一つの正の整数を含むとき、N の値を求めよう。30分でーす。だよね。絶対1967たすさ、1686i サインシータの部分、なんかでくくれないと、こんな問題として成立しないもん。どうせこうなるやろっていう予想。これがたった一つの整数を含む。タンジェントシータがマイナス2分の1だから、ていうかこれ絶対実で考えると1なのか。281か。じゃあ。問い11、あっさりいけるな。よし、問い12。ルート3x プラス 2y プラス 3z イコール16で表される平面とし、s イコールこれとする。ちょっと待って。問い12さ、i ハット、j ハット、k ハットっていうのが出てきてんのね。
絶対日本では出てこない表記なんだけど。よって定められる平行六面体の体積？難しい。平行六面体の体積を求めよっていう問題があるわけ？問い12も捨て問だな、きっと。問い13行こう。問い13。AB を0でない実数とする。待って、問い13がさ、怖いほど簡単なんだけど。4×A の3乗 ×27B 分の70イコール 7C3。だから 7C335×A の3乗 ×B の4乗分の1。B が2分の3か。2B3。問い13怖いほど簡単。ただの二項展開の基本問題だ。アルファ、ベータ、ガンマを実数とする。連立一次方程式を考える。あ、なるほど。はいはいはい。回答群が組み合わさるんだ。これ、行列使うやつじゃん。いや、俺、大学数学最低限知っててよかった。まあ、数検1級だからね。しかも俺、数検1級確か一次は満点合格だったよ。これ、組み合わせから逆算してなんかわかるわ。ということで、D は4確定なのか。5なわけなくない？ Z イコール0を第2式に入れたら X11 なんだから5なわけないよ。当たり前じゃんみたいな答えもあるんだね。よし、続いて問い15。金の分布が与えられた。データの分析とかもあるんだ。平均値、中央値、平均偏差。簡単だね。データの分析は。ただ計算がめんどくさい。だから6が平均値。12、54割る2だから 2.7 だ。ということで、4になって。まあ、A かな。あ、A だ。ラッキー。カッコ D 計算しなくてももう確定してるから。ということで、問い16。あ、これ、最後の問題、選択肢のやつからなんとなく推測できるわ。これ、例えばさ、問い16さ、カッコ C の選択肢が3なのが2つあるんだよ。多分 B か C だよね。だから、その時点で。うわっこの問い16さ、今年の共通テスト2024年の数 2B のベクトルの問題の一番最後の問題を誘導なしで解かせてるみたいな感じ。これ本当に今年の共通テストの最後の問題と一緒やってること。ただ、これ4分じゃねえ。厳しいな。15分です。ここからの距離だからルート2分の1かな。B だ。よし、問い17。ラスト問題。Z バーが Z の協約。うわー。複素数の問題ね。Z はこれを満たすとする。Z の規模は0でないとする。待って、これめっちゃいい問題の可能性ある。やっぱね、国がさ、威信をかけて問題作るとさ、やっぱいい問題になるんだな。だってさ、東大だってさ、いい問題揃ってるじゃん。やっぱ、いい問題になるんだな。まあ、この問い17は、やること明確やな。うわ、すごい消えてくれる。4だ。カッコ A がさ、1か2か2か2っていう選択肢じゃん。2が出てきたから、多分合ってるわ。10分です。12? よし、カッコ B だ。他の選択肢は吟味する余裕ないから、無視して、あと、飛ばした2問やるわ。いやでもこれね、飛ばした2問は、飛ばした理由があるのよ。どっちも行くのは多分厳しいから、一旦問い10やろう。9分の50。うわー、7-1、9分の50とかやめてくれ。まあ。大した計算じゃないのにやめてくれとか言っちゃってごめん。N9 だ。頼む、これ整数になってくれ。あ、なった。よし、問い10。いけた。あと1問だ。4分40秒か、あと。正六面体の体積が、そもそも多分外積使わないといけないんだよね。ややこしいですね。非常に。これ、見直しに回った方がいい気がしてきた。そう、今んとこさ、4点ミスなのに全部あった。だから、選択肢でミスってるものがないっていうところを選んだ方がいい気がするっていう。てか、待って。気づいちゃったんだけどさ、これ前半の方が難しいのでは？まあ、問い1は普通なんだけど、問い2、問い3、問い4結構時間かかる。問い12。ちょっとメタ読みでいくわ。ルート3分の 80V じゃん。まあ、ざっくり、15。18、15でいこう。本当にわかんない。あ、待って、これか。問い8って待って。8、7、あ、待って。限定されるかどうかだけ確認したい。あ、じゃあ消しとこう。2、1。うわ、これ。すごい。これすごいね。
いや、やばかったね。いや、やばそうでしたね。1問できてないから、でも、間違えても減点されないやつだから、これぐらいかなで、多分5の倍数だとしたら15かなみたいな感じで適当に入れたから、当たったらラッキーぐらいな感じでいくわ。それじゃあ、答え合わせしていきましょうか。よし。うわー、緊張する。だってさ、間違えたらさ、うわー、0点だーじゃなくて、マイナス2点だーになるわけでしょ。問1。はい。A, C, D。正解。よし。いや、これね、問1からね、結構難しいよ。これ問題自体はさ、シンプルじゃん。でも、結構選べないと思う。いや、そうだと思う。いや、これね、0.89% しか正解してない。その関東。100人に1人ってことそれは、低すぎるかもしんないけど、皆さん解けましたかこれ。多分出てると思うけど問題。確かに選べないと思う。その次ですよ。問い2。これひどいよ。問い2でこれ出すの。一応ちょっと答え言うと、A と C。正解。よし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 。まあ、ズルしてるから。選択肢だから。そう、選択肢で、放物線の開き具合とか考えても、さすがにマイナス30で交わるでしょうっていう D じゃないなで C を選んで、C から逆算して A を求めたみたいな感じ。楕円と放物線の共通接線。二次試験で出たら、20分ぐらいかかります。みんな。で、問い3。B, C, D。正解です。よし。続いての問い4ね、とんでもなく難しい問題かもしれない。ちゃんと解くと。二次試験で出たら、完答率 1% 切るでしょう、さすがに。記述込みだったら、平気で20分以上かかる。C。正解。おっしゃー東大理系受験生でも、二次試験で出されたらほぼ解けないと思う。なんだけどね、これマーク式じゃん。まあGT がさ、不等式によって挟まれてるってことは、極限だったらまあ、挟み撃ちの原理絶対使うのよ。で、右側が2に収束するっていうのがすぐ分かったのね。で、左側が分かんなかったんだけど、右側2に収束するんだったら、2でしょって祈ってた。いやー。問い4乗り切ったのでかいなー。これ普通に間違ってる可能性あったからな、2択だったから。よし。では、続いて問い5。まあ、問い5は簡単だったわ。A。正解。よし。B。A ですね。3個。まあまあまあ。これはね、タンジェントの逆関数が出てきてんだよ。まあ、この時点で日本の高校の範囲超えてるんだけど。で、問い9。8? 正解です。よし。簡単だった。今気づいた。問い9さ、すごいなんかごちゃごちゃしてるじゃん。でも見かけ倒しで、こういう3つの三角形に希釈できるのよ。これさ、別に三角形の面積分けなくても4分の1、4分の1、2分の 1n かっこ1マイナス n 分の1みたいに分けて計算しなくても、これ等積変形で、底辺が1、高さ n の三角形に移動できるじゃんっていう。そしたら2分の n だ。だからそれが4なんだから n の8だ。うわ、等積変形すればもっと時間短縮できたのか。まあいいでしょう。問い10やばかったな。これね、計算ミスしてる可能性大いにあり。1219。正解。で続いて問い11。これね、簡単すぎて逆に怖かった。281。正解。そうだよね。はい。で、問い12か。無理だったね。最後間に合わなかったよ。うん。一旦15。残念。まあまあまあ、いや別に。悔しくないし。平行六面体の体積を求めるってすごいね。聞いたことないね、俺とか。2本のベクトルがあると平行四辺形が1つに定まるんだよ。3本のベクトルがあると平行六面体が1つに定まる。ちょっと考えたのが、三角錐の体積求めてそれ6倍すればいいのかなって思いつつも、その三角錐の体積わかるじゃん。うわわかるじゃん。うわ、一歩引いてみると見えるもんだな。ちょっとさ、解いて。はい。一瞬解くわ。うわ 45? そうです。意外と惜しい答えだったんだ。いや、いけたなー。まあでも試験ってそういうもんだから。そうだね。後からいけたなーっていうのが多発するのが試験だよね。で、問い 13?3。正解。これ A でしょ。正解。A。正解。B。正解。よし、続いて問い17。うわ、これいい問題だった。B。正解。よっしゃー。問題が難易度順に全然並んでないから、どう捨てればいいのかって難しいね。まあでも、全部解きゃいいのか。1問ミスか。60点満点中56点。まあ、9割超えたからいいんじゃないかな。今回ゲンゲンに1時間で解いてもらったんです
ですけど、本来ちょっと違ってこのテスト数学物理科学の3科目を3時間で解くテストをなんか2回やるんですね。それが2セット行われるってことは120点満点ってことか。平均点とかあるの？平均点がどうにも出なくてですね2023年の全インドの受験生の中で最高得点が120分の114点、満点いないんだ。まああと10分あれば満点いけるなーって思ったけどね。ゲンゲが苦戦してた第10問と12問関東率が最低で、おおすごい悩むべくして悩んだんだ。そうだね。で2つとも 0.26 なんで500人に1人しか解けてないような。やっぱりそうだよね。うわー、逆に解きたかったなそれ。てかこれ全部解いてほしいもん。あ、これ60分やばいねっていうのを味わってほしい。この年のインドの受験生の最高点数がまあ半分にしたら60分の57なんですね。うわ、1点足りないのか。だってさ、その人が物理科学に時間割かないで数学にたっぷり時間かけた可能性あるじゃん。俺ちゃんときっかり60分だからねということで、今回世界三大難関試験の一つであるインド工科大学の数学に挑んできたんですけど、まあ十分検討したんじゃないでしょうか。まあ、満点取れなかったのは惜しいけど、やるべきことはやりきったかなっていう感じですかね。他にね、この入試問題解いてほしいっていうのがありましたら、ぜひコメントの方で教えてください。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。